皆さんおはこんばんちは。ダンデライオンスタジオのエンターテイナー鍋です。どうも、ベルのそなたこと、ベルです。今回は様々なゲームに登場するボス戦や、イベント戦の攻略解説動画になります。自分のこれまでの経験上、一番安定して攻略できた方法で解説していきます。入手困難なアイテムを使っての攻略や、低レベルや法外な強さでの攻略はしていません。誰にでも攻略できるよう、準備難度低めの攻略を心がけていきます。興味のある方や、攻略に行き詰まったことのある方は、ぜひ参考にしてみてください。さて、今回攻略していく戦闘は、ドラゴンクエスト2、悪霊の神々から、グレムリン戦のご紹介です。港町ルプガナで、船を手に入れる際、必ず発生するイベント戦、グレムリンは後の攻略で、何度も戦うことになる通常モンスターですが、本編は2で、かつ3人の勇者が集まってから初の、イベント戦でもあり、現時点では強敵と言えなくもないため、一応ご紹介しておきます。確かに、後々当たり前に戦う雑魚敵が、序盤のボスとして登場するのは、よくあることだな。初見だと、なんだこいつめんどくせえ、ってなるような相手が後半出てきて、あの時なんでこいつに苦戦してたんだ、って軽い自己嫌悪に陥るやつな。そうそう、念のためですが、スマホ版のドラクエ2は、ファミコン版やスーパーファミコン版よりも、格段にレベルが上がりやすくなっていたり、ステータスや各種仕様などの調整が大きくされていることから、多機種よりも難易度は下がっていると思われます。ただ多機種には多機種で、便利なバグ技もたくさんあるので、そういったバグがほとんどないことから、終始成功法で攻略することになります。それらを踏まえた上で、攻略の参考にしてみてください。VTR、どうぞ。というわけでルプガナまでやってまいりました。襲われている少女を助けるため戦うのが、今回の敵、グレムリンです。女の子をそうだって、そいつは、なんとも裏山、じゃなくて、けしからん奴らだな、許せんぞ。というわけで成敗するための、準備として、攻略推奨レベルは12程度。ただ本作はレベルアップに、必要な経験値が少なく、敵からの経験値が多いため、こんなレベルになっちゃいました。主な敵の行動はホイミや、火の息、ラリホーなど、火の息による全体攻撃は、なかなかの威力があり、現時点では対処も難しいため、動きを封じましょう。とりあえず街で売っている、魔の毛の、鈴、があれば、ラリホーに耐性を持てるため、王女に持たせておくといいでしょう。そして、ラリホーやマホトーン、マヌーサが有効なので、早めに入れておくことで、格段に戦いやすくなるはずです。こちらの主な攻撃ソースは、主人公の通常攻撃になるため、武器の強化は優先的にやっておきます。武器屋で、鋼の剣を買うのが手っ取り早いですが、福引きで魔導士の杖が手に入れば、サマルトリアの王子、以降悟り、も、アタッカーとして参戦できるでしょう。魔導士の杖も街で買える品ですが、高額なため、わざわざ買うまでもないでしょう。ある程度早いうちに動きが、封じられれば、1個体あたりの強さは、大したことないので、問題なく勝てると思います。走行しているうちに2体とも、倒したな。確かに大した強さじゃないかもしれないけど、火の息を連続で食らうと、ルーナあたりは危険だな。この後ゲームを少し進めていくと、グレムリン4体とのイベント戦も、控えてますが、その時にはレベルも装備も、強化されてるでしょうし、基本的な戦い方は変わらないので、割愛します。とすると次の攻略は、どの敵になるんだ？お次は、本編の攻略に欠かせないキーアイテム、月の紋章を手に入れるための、イベント戦、キラータイガー戦を紹介していきます。名前からして強そうじゃないか。でもその頃には装備も充実してるでしょ。攻撃力と素早さが高いモンスターなのですが、その特徴ゆえに対処もしやすい相手なので、きちんと整えて挑みたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお待ちしております。もしよろしければ、チャンネル登録や高評価ボタンを、ぜひお願いします。それでは皆さん、まだまだてれなー。バイチャー。